浜が削り取られてる感じだね。こんなパイプ見えてませんでしたからね。何これ。こんなようにできてなかった。すごいな、めちゃくちゃになってんな。泥酔してんのかな。泥酔してる感はないんだけどな。ただ浜が広い。だいぶ削り取られちゃってるんじゃないですか、今回の台風で。そんなでっかい岩とかなかったしな。うわぁ、ボロボロじゃん。だいぶしなられてんな、これ。結構この部屋死んで回ろう。うわぁ、こんな偉いことになってる。いや、すごいな。えぐり取られてる。えぐり取られてるんですね、これ。前にそういうしたところに俺は砂だらけ。女性さんだな。子供が引き上げられてる。そうそう。砂利だ。何これ。だから水位はそんな変わんないと思うんですけどね。いや、一段は減ってるか。でもいや、そんな変わんないと思います。気持ち低くなった気はしますけど。それ以来変化は、水位の変化はないように思います。こっちはもうそのまま裏向きはそんなに変がなかったみたいだな。風洗いになりますね。指トップでもやってみますか。あんま出る感じはないけど。ああ、こっちもなんだかんだでもガクンと落ちてるな。こんな段差なかったですからね。ちょっと段差できてますね。だいぶ削られてるわ。こん
んな段差なかった。飛んでるわ、ずれてるわ。なかなかないですね。写真も波はマシですけど、色は一緒です。
の10番伸びもしませんね。